はい、ちょっと円安すぎるよね、もう125円が視野になってるってわけですから、いやー、この有事の円なんていうのはもう今も昔の話でございます。ちょっと前までね、戦争が起きたら円の価格が上がりましたよ。いろんな紛争とかね、もしくは経済危機とかあったらとにかく円が上がると、だいたいスイスフランと円と金と言われていたわけですよね、で最初に離脱したのはスイスフランでしたね、ここ5年ぐらいの間でも危機にあたってスイスフランが上がるってことはなくなってましたね。ああ、これはもう円の一人勝ちだねと、安定の円だというふうに言われていたわけですけども、今回初めてですね、世界が不安定になって、コロナ禍があり、さらにそこにウクライナの、ね、ロシアのウクライナ侵攻があり、で円どうなるかと思いきやだだ下がりですからね、121円、そして125円が視野に入り始めてるってわけですから、これね、誰が悪いって岸田ムーンオですからね、岸田のせいですからね。だってまず、だって100、これは100兆円溶かしたレベルの話じゃないですよ。これもうすでに就任1週間で100兆円溶かしましたよね。日経平均だだ下がりで100兆円溶かした。これ日本人の全財産がこれ、何パーセント下がったのかな、これ、1割以上下がってるんじゃない、これ。でしょ、ということは日本、全日本の財産の1割吹っ飛んだんだよ。これなんぼですか、なんぼ。数百兆円になるでしょう、もっといくかもしれないな。そうです、個人の金融資産が200兆円、はいはいはい、で20兆円、それの1割で20兆円、個人の財産だけで20兆円溶かしたわけですから、政府の財産もあれば企業の財産もあるわけですから、またプラス100兆円ぐらい溶かしてる可能性ありますよね。それを考えるともう200兆溶かしてる可能性あるんですよ。すごいですよね。いやいや、本当やばいですよ。だってあの世界が、あの日本の経済に未来がないって見てるわけですよ。少なくともね、岸田文雄が総理大臣やってる間は、日本の経済に未来はないということですからね。ひどいですよね。それなのに内閣支持率が高いとか言ってバカじゃないのかって感じですよ。100兆200兆溶かして支持率高いとか、いいですか、あの消費税 1% 上げたって1兆円しか増えないんですよ。わかります。消費税 3% 上げたって3兆円ですからね。これね、100兆円以上溶かすってマジでやばいっすよ。いやー、ひどいよね、ほんとひどいよね。でね、かつては円安になったら日本の株価上がったんですよね。それ円安になるっていうことは日本の輸出企業のね、競争力が高まるわけですよ。だから円が安いってことは世界の人たちがね、日本製品を買いたがるわけですから、なので、あの 円安イコール株高で、円高イコール株安っていうずっときましたよね。ところがここへ来て円安株安なわけですね。でやっぱりこの構造がね、もうだいぶ違ってきてるんですけども、まずね、あの円安になって日本企業が利益を出すためには、日本のね、輸出産業が、堅調にで、まあ、存在していなくてはいけないわけなんですけども、結局もう昔から言われていることなんですけども、どんどん工場とかものづくりが海外に出ててしまったと、だからその海外に投資したその上がりが配当金で戻ってくるけども、実際日本国内で物を作って日本からの輸出をしていない、そういうことになれば、いくら円安になっても、輸出産業はね、もう空洞化してしまってたら、利益は薄いわけですよね。それどころか、この円が安いことによるデメリットの方がずしんと、乗っかってきてしまうわけですね。で、分かりやすいのがうちのラーメンの値上げですから、別にうち利益増えてるわけでも何でもないんですよ。だってね、ラーメンなんてね、 B 級グルメですからね、庶民の楽しみ事じゃないですか。
高級な 食品じゃないわけです。普通に大学生でもね、誰でも食べられるその日本の国民食ですよ、ラーメンは。それが値上がりですからね。で周りを見回せばですね、ラーメンだけではない、いろいろなものが値上がりするということです。これはだって円の価格が安いわけですから、そうすると今まで通りに小麦粉を買おうと思ったら余計多くの円を払わないといけない。ただでさえ世界の価格が値上がりしてるのに円が値下がりしちゃったらダブルパンチできちゃうわけですよね。でそれだけじゃありませんよ。輸送するときの輸送コストだって、高くなってるわけですね。はい、燃料代が高いわけですから、飛行機で運んできても船で運んできても、あと国内の、ね、陸送しても何をしてもですね、これは、高くつくわけですよね。あらゆるものが、だから、別に石油と小麦粉だけとかじゃなくて、あらゆるものが、上がっていってしまう。野菜だってそうですよね。ハウス栽培なんかあれ灯油炊いてるわけですから、灯油の価格が上がったらそれはハウスの、野菜の栽培はコストが上がりますからね。そう、給料上がらないって誰か言ってるけど、そうなんですよ。インフレになったらね、給料上がればトントンになるわけですけども、物価が上がっても、給料が上がらないとなると、これ実質これ減給になってるのと同じことですからね。だからまあそうそう、誰か書いてるけど、これね、なぜ減税しないんだって話ですよ。まあ岸田文雄内閣は増税内閣ですからね。これは間違いないですよ。で、ね、消費税を下げることもしない。私が総理だったら、消費税ゼロにしますわ、そんなものは。ゼロにするからみんな物買えっていうね、話ですよね。いや、なんなら私いつも言ってますけど、一人100万円ずつ配りますよ。私が総理大臣だったら。財源どこにあるかって、そんな印刷するだけですよ、そんなものは。財源なんか必要ないですよ、そんなもん。だからそもそも日本銀行券である必要がないから、政府紙幣でいいですね。まあ、ただ新しいデザイン作るとちょっとコストかかるから、政府紙幣、なんか今の1万円札になんかちょっとマークをしてね、政府紙幣1年以内に使い切れと。1年経ったら紙切れですからね。そういう風にすればいいんです。どうしても印刷回して配るだけですから、財源なんかいりません。でみんなそれでお金、1年以内になくなっちゃうもんだったら払いますよね。そして払って、それで、企業が利益を出たら、これ全部ね、税金として回収できるわけですし。でだからね、100万円を1億2000万円、老若男女限らず、赤ちゃんからお年寄りまで一律ね、一律100万円ずつ配れば、まあ、120兆円ですよね。で、1年以内に全員使えますから、つまり日本の GDP が強制的に120兆円上積みになるわけですよ。これ経済成長ですからね。で、いや、1年やってみてダメだったら、次の年ももう一回やればいいんですよ。120兆って岸田文雄が1週間で溶かした金ですからね。でもすって渡したらいいんです。そしてダーンとね、GDP を強制的に120兆円上げるわけです。ちょっと皆さんイメージしてみてください。家族何人です？かける100万ですよ。何本来ますか？何使います？何使う？ワクワクするよね。普段買えないもの買うよね。人によっては車買うとかね、引っ越すとかリフォームするとかね。いやいや、何する？わ、怖い。やっぱそういうね。だから私はその時100万円ショップ出しますからね。全部1個100万円のものを並べて100万円ショップを出しますから。はい、100円ショップ違います、100万円ショップでございます。はい、それでやって、だからこれ別にアメリカがかつてやったやつですよ。ニューディール政策ですから。これで公共事業バーンってやって、公共事業ってあって今ね、橋作ったりトンネル掘ったりっていう時代じゃないから、強制的に民間人に配って自由に使えってやりゃいいんですよ。それやれば100万、120兆円バーンって、GDP が増えるわけですから。はい。で、必ず回収できます、そんなものは。財源いらない。国債発行する必要もないですよ。それだけの話なんです。政府がね、これ法律作る必要もないですよ。政府紙幣の発行は閣議決定だけでできますからね。こんなもんです。はい。なんでそれをやらないんですかね。
やっぱ財務省のポチなんでしょうね、岸田文雄が。もう消費税 1% も負けないっていうね、どうですこの状況で円が見てください、落日の円よ。で100兆以上溶かしてんのよ。それで消費税を 1% も負けないって、いやがめつすぎるっしょ、やばいよね、本当やばい、がめついよね、言葉がめついですね。なんか表面ニコニコしていい人みたいなね、人当たりがいいとかどうでもいいですか、そんなものは。日本人の財産守れって言うんですよ。さあさあ、ガソリン価格も下がらない、がめついよね、欲の皮突っ張ってるよね。 1% も負けないんだよ。ほんでも消費税ゼロプラス100万ずつ配る、これでいいのよ。これ日本経済はピャーっといくわけよ。もうほんと情けないよね。私が総理だったらやるのにね、そんなものは。本当に、ひどい。もう世界は日本を見放してますからね。国力低下、投資意欲削ぐですよ。まあアメリカがね、ゼロ金利を解除した。ですからアメリカはもう金融引き締めに入ってるんですね。経済良くなってると。で、今ね、金融引き締めて、そして、インフレ抑制っていう形で、もう舵を切ってるわけですよ。そこへ来て日本は、いや、今、金利、ね、上げるわけにいかない。上げられないんですね。経済が良くないから、金融引き締めできないんですよ。開いたまんまですわ。そうすると、ドルは、アメリカは金融引き締めするぐらい、これは、経済がいいということです。日本は金融引き締めできないんですよ。それだけ経済が悪いんです。ね。で、アメリカと日本と命運が分かれてしまった。はい、ここでね、円安が進む構図って書いてあるんですけど、これ分かりやすいですね。まず、アメリカの金利が上がったら、じゃあ米ドル持ってた方が有利じゃないのってことになって、まあ、ね、金利のつくドルにみんな円とかを売って、ドルに買い、ドルを買い始めたということが一つ。で、もう一つは、低成長の日本に投資したって意味ねえよな、っていうこと。国力低下、投資意欲そうですから、じゃあ引き上げてアメリカで元気良さそうな企業に投資しようってことになっちゃいますよね。で、三つ目、原油輸入の決済にはドルが必要。そうですね、原油を買うにはドルが必要ですから、ですからね、いくら日本国力ないって言ったって原油買うには、ドルは必要なので、どうするって言ったら、円を売ってドルを買うわけです。それで、原油のお金を払うんですね、はい、石炭だって何だってそうですよ、円を売って買うわけですから。ですからただでさえみんな円を売ってんのに、ね、日本が輸入するものを買うために円を売るわけですよね、じゃあ外国で円を買う企業がありますかっていう時にもう日本から物を買うものないと、産業空洞化してますからね。ね、わざわざ、ドルを売って円を買って、で、円で支払わなきゃいけないものがもうないわけですよ。はい。あ、日はまた昇るかなっていう書き込みあるんですけども、岸田文雄が総理をしてる間は無理ですね。無理です。まあ、ただね、彼が辞めてね、ちゃんとした、政治をやれば、いや、やっぱり日本っていうのは、だってあのね、先の対戦であそこまでボコボコにされて、それでも不死鳥のように蘇りましたよね。ですからやっぱね、日本はね、ほら幕末の時だってもそうですけども、短期間の間にね、世界の列強に食い込んできましたよね。やっぱ日本本気になったらね、すごい力出しますよ。だからね、いざとなればね、日本はなんとかね、立ち返ることできると思うんですけども、岸田文雄が総理やってる間とかね、林ファンチョン外務大臣ね、日本の林ファンチョンが外務大臣をしてる間はダメだね。シェシェモテギとかね、ひどいよね。文雄とファンチョンとシェシェモテギですからね。もうでいて支持率高いんだよ。で、文雄も文雄で俺支持されてるんだってなっちゃってるわけよ。やばいよね。100兆円以上溶かしておいてさ、もう200兆円近く溶かしておいてさ、俺支持されちゃってるって感じよ。
やばいよね、ほんとやばいよね、マジでやばいよね。もうなんとかなんないのかね、これ。はい。